キーボードマガジンウェブサイトをご覧の皆さん、どうも、渡りです。今回ね、キーボードマガジン、ね、取材を受けさせてもらいました。なんか取材っていうのは、なんか久しぶりで、まあね、憧れの雑誌なんで嬉しいです、ね。ということで、そんな渡りでございますが、6月8日にですね、僕渡りとしてはソロ名義第2弾となります。アルバムダイアリー、こちらをリリースということで、まあどんなアルバムかと言いますとですね、僕の、本当に私生活、まあプライベートな、生活の中での出来事、そしてふと思ったことっていうのを、題材にしてですね、まあアルバムタイトルダイアリーという感じなんですが、日記のように書いた作品となっております。まあ皆さんの生活とリンクする部分も結構あるんじゃないかということで、ぜひ聴いてほしいなと思うわけでございますが、そんな僕渡りライブが決定してます。一人旅の途中、たまには4人でというツアーでですね、いつもは弾き語りでやってるんですが、今回はアルバムダイアリーがリリースということで、バンド編成で4人でやってみたいと思います。7月12日が大阪梅田赤楚、7月15日名古屋エレクトリックレディーランド、そして7月17、東京渋谷の WWW ということで、まあかなり生々しい演奏でですね、今回のアルバム、そして、第1弾の、東京ブルーというアルバムの方からもですね、披露できるんじゃないかということで、お近くの方ぜひアルバムを聴いて見に来てほしいなと思います。ということで渡りでした。